んばんは、スワコンです。今回はちょっとね、太鼓の達人を昼の12時ぐらいからやってて、その時は普通の雨だったんですよ。で普通に行ったらもう今この何時か分かんないですけど、6時30分ぐらいなんですけど、雨がやばい、風もやばい、傘の骨が折れる、もうやばいやばい。見てのご覧の通り分かるんですけど、もうやばい。ちょっと俺はね、今日バカなことしました。なんで今日こんな時に外に出たのかが分からない。やばい、風が強い。さっきね、傘飛ばされましたからね。道路を越えて向こう側の通路側に飛んでったっていうミラクルな出来事があったんですよ。だからちょっとね、もうやばい。もう今家の近くなんですけど、ていうか秋田から家まで5分ぐらいで着くんで、そこまで差はないんですけど、とにかく死にそうです。風の音がやばい。まるであの人が怒ってるようだ。やばい。ってことでね、今回はね、雨の中、台風直撃の台風直撃の中、愛知県で、ちなみに愛知県蒲郡市に台風直撃してるから、つまり今回は台風直撃の中、太鼓の達人に行って風と雨に打たれたバカな青年という動画内容でした。それでは皆さん、台風の直撃は危険ですので外に出るのはやめましょう。とりあえずあんま今日は太鼓の達人生が出ませんでした。それでさようなら。